緑を見るとやっぱり心が和むんですね。だからやっぱり何とかしていきたいなっていう思いはあります。いつも千葉県っていうのはなるべく大変が避けてくれていたのが多かったんですよ。でもその時は直撃を千葉県が受けたので、もろに本当にこんなことあるんだっていうくらいだから。結構ね、こっちの方もそうですね、太くてね、すごいのかな。境にカシの木があるところが境だよって。そういうことか。だから隣がほらなんかいろいろ測量するでしょ、そうすると隣との境って言ったらカシがこう並んでほら何してる、あ、ここがじゃあうちの境ねってカシ。もともとでも文化さんの女性たちはすごく活動的で元気な取り組みがいい勉強できました。